うさぎの置物作りに挑戦しました。うさぎの形は一見簡単そうに見えますが、顔と耳のバランスを取るのが難しく、講師に教えてもらいながら彫刻刀を使って丁寧に形を整えていました。明日の天気です。高気圧に覆われておおむね晴れるでしょう。ただ、明日は雲が広がりやすくなりそうです。明日の予想気温です。最高気温は今日と同じか高く、真夏日が戻って蒸し暑くなりそうです。なぜソニーソフトの自動車保険は売上ナンバーワンなんでしょうか。まずはその頼れるサービス。事故や故障はいつ起こるかわからない。だから事故受付もロードサービスも24時間365日、示談交渉